なんかめっちゃ降ってるよ。めっちゃ降ってる。めっちゃ降ってるよ。ごーくん大丈夫これ？やっぱ帰るよな、これな。この時間から雨止むと言ってたので。はい、テイク2が後であるからね。ゴロンフィルム。ゴロンフィルム。八つ当たりしないでくれる、ゴロ君。八つ当たりしないで。どっちが強いの？どっちが強いの？ママとどっちが